はい、どうも買取チャンネルです。今回は有名な金貨の一種であるバッファロー金貨について紹介していきたいと思います。この動画の前半にバッファロー金貨の概要を、後半に買取相場を紹介していきます。特にこの金貨の買取を検討している方は、買取相場の解説は必ず聞いてください。バッファロー金貨とはアメリカで発行されている地金型金貨の一種です。この地金型金貨というのは、投資を目的として発行された金貨のことを指します。バッファロー金貨は2006年に発行され始め、現在に至るまで毎年発行され続けている金貨です。他の地金型金貨は1980年代には発行が開始されていることを考えると、2006年発行開始というのはかなり遅い時期になります。これには理由がありまして、アメリカではすでにイーグル金貨という22金の地金型金貨が発行されていたんですよ。なんですけど、世界的にも有名なメープルリーフ金貨やウィーン金貨は純金製だったことから、金の信頼性ではどうしても劣っているという印象から、2006年に純金製の地金型金貨としてバッファロー金貨の発行が始まったようです。金品位は24金の純金製、重量に関しては1トロイオンス、2分の1トロイオンス、4分の1トロイオンス、10分の1トロイオンスの4種類の形式で発行されています。バッファロー金貨の表面にはインディアンが、裏面にはアメリカバイソン、通称バッファローがデザインされているんですけど、これはかつてアメリカで発行されていた5セント硬貨バッファロー日経のデザインをそのまま採用したものとなっています。そしてこのバッファロー金貨の特徴として、コレクション用に表面を鏡面仕立てに美しく加工したプルーフ貨幣としても発行されているということです。プルーフ加工がされている方が通常の金貨と比べて価値も高い傾向にあります。プルーフ加工された金貨は見た目の美しさが異なるので、実際見分けることは可能なんですけど、小さく W のミントマークが存在するので、それを確認することで見分けることも可能となっています。ではバッファロー金貨の買取相場について紹介していきます。バッファロー金貨の買取相場ですが、基本的には純金相場と重量を掛け合わせた金額が基準となってきます。ここで重要なのが、金の取引相場には購入相場と売却相場の2種類ありまして、買取においては売却相場が参照されます。金相場は時期によって変動しますので、分かりやすいように今回は純金のグラム単位の売却相場を5000円と仮定します。正しい金の買取相場は Google で金買取相場と調べれば、いろいろなサイトで金の買取相場も確認できます。今回の仮定の場合ですが、1トロイオンスは約 31.1g ですので、この場合買取相場は155,500円が基準となってきます。こんな感じに、地金型金貨であるバッファロー金貨の買取相場は、金相場が分かれば簡単に算出することが可能です。ただし、プルーフ加工された種類であれば金相場よりも高く取引される傾向にあり、中でも鑑定ランクの高い種類であれば金相場の数倍以上の価格で取引されることもあります。ですが、そういったバッファロー金貨の買取相場を算出することは非常に困難ですので、もしも鑑定されてそうなバッファロー金貨が見つかった場合は、安易に金相場で売却するのではなく、まずは専門家やコインに詳しい人に相談することをお勧めします。そして、通常のバッファロー金貨を買取してもらう時にも大きな注意点があります。それは、買取業者や担当スタッフによっては金相場を参考にせず、適当に安い金額で買いただく可能性があるということです。そんなことが本当にあるのかと思われるかもしれないんですけど、これは実際にあります。金相場で買取してもらえることを知っていれば別に問題はないことなんですけど、価値を一切知らない人であれば安く買いただくことは可能なんですよ。仮に金相場の半値であっても、価値を知らず疑わない人であれば高い買取相場だと勘違いして売却してしまうんですね。また、実際に大手有名買取業者がやっていた悪質な手法についても紹介します。買取業者のサイトには金の取引相場を一覧で表記し、そこには現在の金相場が正しく表記されていたんですね。しかし、その業者の店頭に持ち込んで買取依頼をしてみると、サイトの表記よりも明らかに安い金額を提示されてしまったんですね。そのことについて確認すると、サイトの表記は取引相場であって買取相場とは関係ないと回答されるんですよ。ここから買取を断ればいいんですけど、悪質な買取業者ってね、推しが強かったりするので、そのまま無理に言いくるめられて安く売ってしまうっていうことも全然ある話なんですよ。取引っていうと購入と売却2つの意味を持つので、かなりグレーな言い訳なんですけど、
実際にこういう手口を大手の買取業者ですらやっていたってことがあるんですよ。なので今回私が注意喚起も兼ねて言いたいのは、金の買取相場は分かりやすいので、売却する際には自分で相場を調べて買い叩かれないように注意してほしいということです。バッファロー金貨の買取相場については以上です。最後にバッファロー金貨をネットで売却することについての可否についても紹介します。はっきり言うとおすすめはしません。その理由は、ネットで売却すると一定割合の手数料がかかるからです。手数料を考慮すると、金相場で売却した時と比べても高い利益を出すことはかなり厳しいんですね。当然正しい価格で出品できなければ利益を出すことは困難ですので、業者に売却した方が手間的にもかなり楽なんですね。鑑定ランクの高い金貨を売却する時も同様で、正しい価値を判断する能力と値段に足る信頼がなければ高く売ることは困難でしょう。なのでバッファロー金貨は適正な相場を調べた上で業者に売却した方がおすすめと言えます。以上がバッファロー金貨の概要や買取相場についてでした。この動画の情報は日本貨幣カタログやフリマやオークションの取引事例、造幣局の公式サイトや古銭買取 .info という古銭買取に関する情報サイトの情報を参考にさせてもらっています。他の古銭の買取相場や古銭の買取についてお考えであれば、概要欄に情報サイトのリンクも貼っておきますので、そちらもぜひ参考にしてください。ここまでのご視聴、誠にありがとうございました。